いきなり山笠が出ていきました。そうですね、相手これだけの強いチャンピオンですけど勇気持って前に行きましたね。はい、はい、内藤さん、はい、左ストレートを打ってきたのはチャンピオンです。このリゴンドーが今の雨傘の防衛、それ以降は採点による判定となります。さあ左ボディストレートはリゴンドー、ちょっとこれはローブロー気味でした。これは最初にね、グングーなってから出たのかなというところも見えました。左ボディストレートはチャンピオン、これがガードした雨傘。リゴンドー、これがオリンピック連覇2団体統一チャンピオンのパンチです。左ボディストレートチャンピオン、そして右リングを少し来るところは相打ちに狙うのかなと思ったけど、やっぱり格乱ショーという意識は見えますよね。あ、そうですか、はい、内藤さん、はい、チャンピオンのリゴンドーを精密機械とおっしゃっていましたが、はい、それを崩すにはある意味システムは採用しません。そしてグローブはリゴンドーがアメリカ製の8オンス、雨傘がメキシコ製の8、身長差ほどない11センチ差なんですね。そうですね、ダイクガードした雨傘、まあ、リーチ長い選手は多いですからね、身長より、はい、ただ内藤さん、はい、雨傘言っていました、相打ち覚悟なんだと、相手のパンチが出てきたところを見てから打てば間に合わないと、それぐらいのスピードがあるんだと話してました。その身長差はあまり感じないと思います、ね、そうですか、はい、そして内藤さん、はい、リーチ差が雨傘が181、今日チャンピオンとのタイトルマッチ残すは3ラウンド、チャンピオンがワンツー打ってきました。6ラウンドが終わってそのポイントが果たしてどうか。いいですよ、頭を振って前に出ていく雨傘、左ボディストレート、チャンピオン、今度は上、いいガードだ、上下の内訳、リコンド選手も当て、その動きがありました、ここまでパンチはもらい始めている、一発当てたいんだというこの雨傘です、ボディでフェイント、左ストレート打ち下ろしてくるチャレンジャー。リゴンド選手手が出てない、あーやっぱり、ね、はい、左をもらったか、左ダイブ消したー、ここで息を吹いたチャンピオンリゴンドだ。いや、パンチ当たってないけどいいですよ、そこでもいいんですよ、パンチをやっぱね、左ボディジャブ肘でも肩で当てていくことです、ストレートチャンピオン当たってきた、アッパー欲しいです、アッパーかがんだ時にアッパー、素振りないですね、あーやはりそうですか、ポーカーフェイスですよね、あとね、わからない、ストレートガードの隙間からチャンピオン。ただ鬼塚さん、はい、その懐というのを感じさせませんね。そうですね、おお、ただ天笠選手もっと、さあ天笠細かく当てられるか、手を出せ天笠右、一戦一台の大勝負、99% ストレートガードした、早いぞ、ちょっと体を倒してほしいですね、はい、真正面に立つと、真正面に立つと相手に飛んでくる、飛んでくるんで、腕を折りたたむとボディまでしっかりとガードをすることができます。やっぱ打ち抜いてきたチャンピオンのリゴンドー、山笠オリンピック連覇のこのリゴンドー非常に素晴らしい、左チャンピオンわずかに入っちゃった、左山笠下がった、左が重みを振る、少しの左が崩れかかった、チャレンジャー山笠こらえました、こらえた山笠、山笠がボクシングを始めたきっかけは弱い自分を変えたかったから、左ガードしていた、サッカーの名門パンチ出したと、もしかしたら出ないのかもしれないですね、あー、ジャリもらった、ただのトランクスがチャンピオン、白いトランクスがチャレンジャーの雨傘です。さあ鬼塚さん、はい、第1ラウンドの立ち上がりどうご覧になりましたか。いや、僕は雨傘選手追い込んでいくチャレンジャーの雨傘久しい、第7ラウンドにはダウンを奪いました、強烈なフック打ってくるワンツー、もう一度リゴンドーが力を取り戻してきた、ここでアウチか、カウンターか、アウチだ、伊藤さん、はい、先ほどのラウンド間はリゴンドーかなり視線が定まっていなかったんですけども、このラウンド間はかなりしっかりとしてはやっぱこれだけ上手い選手ですから、やっぱりセオリー通りにいかない方がいいと思うんですね。あ、そうですか、うん、もうジャブ打つ、右打つ、ワンツー打つじゃなくてワンツー、ガードしています、あえて下手くそに、はい、ちゃんとやっぱリゴンド選手がやっぱ的確にパンチ上げてるってのはないですね、上から上から、ちょっと前にね、あの天笠選手出てることはね、いいんでね、ボディストレート、バックステップでかわしていきました、オーケーオーケー、ジャブの応酬、最大のチャンスですよ、相打ち覚悟、その中で大事なラウンドダウンを奪った天笠、戦わないと、はい、マーテージャー回復しますから、これは頭の上です。
ですね。はい、はい、ナイスボディ。リゴンドの左ストレートだけを離していました。いいよ、今からのストレートから左。リゴンド選手としてはもうなかなかガードが隙間が開かないんでね、慌ててるのは確かですよ。そうですか、選手チャンスはいっぱい出てきてるんでね、はい、うん、相手のパンチはガードしている甘さ、ちょっと慌てさせること。内藤さんは第4ラウンドどう戦うべきだと思いますか。そうですね、やっぱりポイントでやっぱり距離を相手潰してますよね、そして内藤さん、はい、ボディを打った後は顔面に当てていると、上から打ち下ろす179センチの甘さ。いや、パンチ当たってないけどいいですよ、そこでもいいんですよ、しっかり狙ってボディを続けていこうという指示ですね。いいですね。プレスが甘いからしっかりとかけろという指示です。そうですか。赤荻歩アナウンサーからチャレンジャー。リゴンドはほとんどガードを下げて打ち込んできますが、上から打ち下ろす。いいですよ、いいですよ。そしてクリンチのリゴンドです。プレスが甘い、戦前語っていましたが、この陣営は中途半端な距離ではいけないんだと。まるで詰めるのであれば、頭がつくぐらいの距離ことに、かなりの時間激しく動いているんですが、口で息をするシーンというのはほとんど見られません。そうですか。鼻で呼吸を続けられているというチャンピオン、リゴンド陣営は杉山真也アナウンサーです。ですよね、はい、はい、狙って当たる選手じゃないんで。なるほど、はい、ご覧のようにパンチをかわしてきます。しっかり見えているチャンピオン、このリゴンド選手にパンチを当ててますよ、はい、足を使い続けます。右ボディストレート、今度も当てたチャレンジャー。それを感じさせないという内藤さん、感じさせない、不思議な距離感、やりにくいはずなんですよ、小さい方が、こんだけ身長差あれば、はい、あまり感じられないですね。じゃダメだ、最大のチャンスなんですよ。ラウンドが経てば経つほど回復しますから、はい、一緒だ、一緒に打て。共に青いグローブ、金と灰色のトランクス、リゴンド、白いトランクスはチャレンジャーの天笠久志。29歳のプロボクサーがチャンピオンはここで決めには来ない。リゴンド来ないんだな、チャンスを待つ。あー、でも狙ってます。逃げた、ショートで当ててきた。うわー、冷静だ。今度はここでパンチ、アッパーを打ってきた。狙いですよ、ですからね、はい。天笠が身長では 17.5 センチ、リーチでは11センチ勝っていますが、左ストレート当てたのはチャンピオン。ただ鬼塚さん、はい、その懐というのを